皆さんこんにちは、キムリンオーディオです。僕の家の前に、またオフ会をオフ会のような形になってしまいました。はい、コペン君であります。あと嫁さんの S6 と、僕の、ワークス君です。今日は、トモさんという方の S660 君がですね、なんとこのカバーとか、あとインタークーラーですね、あとあのこれブリッツさんの、車高調入ってるんですけど、この中に溜まったホコリをなんとか取りたいということで、わざわざ僕の家まで来ていただきました。この部分を磨いたのは、僕間違ってレジに持って行ったら3000いくらもして、で引くに引けず、結局お金を払ってしまった、タイヤコーティング、これはあの、プラスチックの外装とかですね、そういったところをこう、ちょっと磨くタイヤゴムパーツなどとかですね、こういったあの、部分、あエンジンカバーなどということで、使えない箇所って書いてる、こんな感じで、エンジンカバーなどって、これ多分エンジンカバーになると思うんですけども、ちょっと磨かせていただきました。そしてあのこの中の、に、ホコリがたまるんですね、これあの僕の家にはコンプレッサーがありますので、これでただエアで飛ばしたと、もう作業的には終わってしまいました。こういった作業をしておりますと、クロクロさんのコペン君が、なんか悪いことしてるんじゃないかと、そういった匂いをかきつけてですね、やってきました。こんな感じです。なんかレーシーな感じがしますね。あ、どうもわざわざあの僕の家までエンジンルームの清掃に来ていただきました。すいません、いえいえ。これなんか次何かこの S6 何かあのいたずらするんですか。そうですね、あの封印を解除しようかな。どのような封印を。リミッターをちょっと解除しようかな。何のために。最高速をちょっと上げようかなと。あ、そうですか。サーキット走りますもんね。サーキット今年はそうですね、デビューしようと思ってます。あ、なるほど。サーキットに向けての、そういったあの、仕様に変更するといったところですね。楽しみですね。楽しみですね、はい。今年も、サーキットをちょっと目指してみようかなと思います。いやいや、で、もうすごい勘がいいですね、クロクロさん。まさかこうここで何かやらかしてるんじゃないかということで、寄ってみたら案の定見つかりました。案の定見つかってしまいましたね、はい。こういったよく僕の動画で、よく登場してくれますコペン君であります。あ、僕これ今気がついた。これもう前からついてましたっけ。去年あ、後半からです。もう忘れ去られて、また新たに、あれこれつきましたっけ。今日です、来ました。後半最後ですね。あ、そうです。僕これ僕見ましたかね。見ました。あ、すごい。あ、これ車高調の方は調整いかがでしょうか。大丈夫ですか。大丈夫です。ちょっとすごい硬いですけど、やっぱり。あ、硬い、やっぱもともとのバネレート自体が高いんでしょうね。純正も硬いんで。あ、そうですか、ということで、ね、トモさん、これブリッツの車高調はこれ自分でつけたんでしたっけ。いや、あのディーラーでお願いです。新車の時にお願いしました。どれぐらい時間かかりましたかね、これ。わかんないですか。納車の時にお願いしたんで、どうなんですかね。結構大変だったっていう話は聞きましたけど。そうですね、はい、はい。そういったことで、もしかしたら嫁さんが私も入れたいってなったら僕泣くかもしれません。あ、今日はあのわざわざお越しいただきまして、これエンジンルームどうですか、この光具合。さすがです。さすが。すいません。あ、いえ、本当にありがとうございます。ということで、今日は、トモさんのエンジンルームの
この辺の樹脂パーツをちょっと綺麗にしてほしいといった依頼で、わざわざ僕の家までやってきました。北海道もだいぶ天気が良くなってきてですね、そろそろ、まあ、夏タイヤといったところで今まさに僕準備中であります。それではまた。